はい、では、ですね、1年生の時間の課題テストの説明をしたいと思います。いいですか？ですね、まずプリントを出してください。プリントを出してくださいね。さて、まず、顕微鏡の使い方からいきたいと思います。ですね。顕微鏡はどういったところに置かなくちゃいけないかというと、まあ、直射日光が当たってはいけませんので、あは違います。直射日光の当たらない明るいところです。ですね。い、レンズは接眼レンズ、対物レンズを順に取り付けます。これは正解でした。いが正解でした。対物レンズを先につけると、後で上から、接眼レンズをつけたときに、ホコリが対物レンズの中に入ってしまう可能性があるわけですね。だからまず、接眼レンズを取り付けて、ホコリを一旦下に落としといて、それから対物レンズを安心してつけましょうということになります。はい。ウはどこが違うかというと、反射鏡の角度、これは正しいんですけど、レボルバーじゃなくて絞りですね。レボルバーを消して絞りに変えてください。ですか？反射鏡と絞りですね。これを調節して明るくします。ちょっと変になってきますけどね。はい、ということで、絞りが正解ですから、上は違います。はじめ、低倍率でした。高倍率を消して低倍率にしてください。はじめ低倍率で観察し、見たいところを決めてから高倍率に変えます。高倍率と低倍率の場所が反対になってます。気をつけてください。ですか？はい、2番。図1の絞りは何を調整するときに使うものですか？次の A から1つ選びなさい。ですね。はい、絞りは今も言いましたように、光の量を調節するときに使いますので、A が正解。まあ、レンズの絞り、カメラのレンズの絞りのところとか同じなんですけど、絞りがギューッと小さくなったり大きくなったりすることによって、入ってくる光の量が変わります。ですね。はい。顕微鏡の倍率は、接眼レンズの倍率と対物レンズの倍率を掛け算すればいいです。上から3行目を見てください。接眼レンズが10倍、対物レンズの10倍ですから、結局、接眼レンズの倍率、かけ対物レンズの倍率ということになります。結局100倍。ね。これが正解でした。めちゃくちゃ簡単です。2つの倍率をかければいいですよということになります。はい。4番は丸つけましょう。4番は丸つけましょう。図の視野に右下部分に見えた微小生物が視野の中央に来るようにするためには、プレパラートをどっちの方向に動かしたらいいですかっていうことなんですね。いいですかね。はい。ですね。右下に見えましたので、まあ、ここに生物がいるわけですね。で、こっちに持っていきたいんですよ。こっちに、ずらしたい。基本的にこっちにずらしたいですね。こっちにずらしたいです。でも、ずらしたい方向と反対が正解になります。この図を、本当はこの生物をこっちに持ってきたいんで、こっちにずらしたいけど、それと逆にですね、こっち方向に動かす答えは A が正解。なぜかというと、上下左右が逆だからですね。顕微鏡は上下左右が逆です。はい、これ赤ペンで書いておきましょう。顕微鏡は上下左右が逆ですよということです。つまりこの微生物は本当はここにいるんです。本当はここにいるんです。だからこっちにずらさないと、こっちに持ってこないと真ん中に来ませんということですね。上下左右が逆だから今一見ここにいるように見えるけど本当はここにいるんですね。だから真ん中に持ってくるときはあじゃなくて A が正解ですよということになります。はい、2番ですね。一対と読みます。一体と読まないでください。一対の三角形型の細胞に囲まれた小さな隙間。はい、これをもちろん気孔と言いました。
ですね。気候と言います。ですか？はい、酸素、二酸化炭素、水蒸気のうち、渦の、つまり気候の小さな隙間から出入りする気体はどれですか？ですね。いうわけですが、ですね。酸素と二酸化炭素、正しく組み合わせたものですね。はい、答えはですね、出入りすると書いてありますけれど、そこ出入りするというところをマーカーで塗ってください。私の松井です。あ、はい、ともしの件でしょ？一番最初でいつまで大丈夫ですか？あ、12月7日の予定なので、月曜日でも大丈夫ですか？収録の。はいはい。はいはい。大丈夫です。はい、分かりました。はい、よろしくお願いします。はい、収穫の、あ、何がいつということでご迷惑をおかけしてすみませんでした。はい、申し訳ありません。はい、今度気をつけますので、よろしくお願いします。はい、失礼します。はい。はい、ということでです。ですね。出入りするというのがポイントなんですね。水蒸気は出るだけなんで、そこ気をつけましょうね。確かに水蒸気は気候を通るのは通るんですよ。気候を通るんです。でもこれ出るだけ。問題は出たり入ったりすると書いてますね。ここは注意しましょうね。水蒸気は出入りしますので、水蒸気は蒸散作用で出るだけなんです。ね。二酸化炭素と酸素は、光合成と呼吸で行ったり来たりするんですよ。例えば光合成で酸素を出して呼吸で酸素を吸うということで出入りするわけですね。二酸化炭素は光合成で吸収して入ってきて、で呼吸で出ていくということですから出入りするわけですね。ところが水蒸気は出るだけだから出入りするとは言えないというわけです。はい、答えは A が正解です。はい、2番の問い1行きましょう。D は花びれを支える萼でした。萼片と見ていいですね。萼類です。次。花の外側にあるのか中心にあるのか順に並べましょう。ですね。まず、萼が先。萼、それから花弁の A、D、A。そして、おしべの C、めしべの B。D、A、C、B ですか。答えは A。ですね。はい、油の一つの花に全部いくつありますか？花弁、花びらいくつありますか？いが正解でした。4つですね。4番、油の花の作りを調べると胚子が脂肪の中にあることがわかります。はい、ここマーカーで見てください。胚子が脂肪の中にある、ね、胚子が脂肪の中にある。胚子が脂肪に包まれていると言ってもいいでしょう。はい、こういう植物を皮脂植物と言いましたね。皮脂植物。皮脂植物と言います。ですか？はい、では2番いきます。蒸散の実験なんですけれど、1番。AC の枝を刺した三角プラスと数時間後の水位が低い順に並べるとどうなりますか？ですね。で、これは自分がよくやる方法を今から皆さんにお伝えします。例えば A は葉の表にワセリンを塗ると書いてありますから、A の上に裏と茎と書いてください。A は裏と茎から蒸散します。はい、B は裏にワセリンを塗りましたから、表と茎から蒸散します。C は表と裏に忘れてきましたので C は茎からだけしか蒸散しませんね。で、蒸散ってさっきもちょっと出てきましたけど、葉にある小さな隙間、気孔から水蒸気が蒸散、外に出ていくわけですね。で、気孔は葉の裏側に多いんです。
ということは、裏が空いてる、これがたくさん水蒸気が出ているはずなんですね。月はごくわずかです。だから、裏、表、月の順番ですね。はい。というわけで答えは ABC そのままでしたから、あが正解になります。いいですか？ワセリンを塗ったところは、ワセリンって油みたいなものですから、気候小さな隙間をこう、埋めてしまうんですね。隙間を潰してしまいます。だから表にワセリン塗ったら、裏の気候から蒸散する、表からは蒸散しないということになりますね。はい、食便で着色した水は、何という管を通って、茎や葉へ移動しますかという。根から吸収されたものはですね、まあこれ、根をちょっと切ってるのは切ってるんですけど、根から吸収された水とかは、導管を通りますね。答えは導管が正解ですね。導管が正解です。まあ皆さんは答えを持ってると思ってるので、答え合わせまでして、丸付け、点数を付け込むとこまでしてきてくださいという宿題を出したかったですから、採点をしていると思いますので、ですね。もし、万が一、ちょっとそういうことをやってなかった人はですね、教育的指導でお家の方にね、元気とかで電話するかもしれませんので、よろしくお願いします。さて、赤く染まったところ、つまり導管はどれですかという話なので、導管というのは基本的に大事なものですから、導管が切れると植物は枯れてしまいます。水から、根からの水がですね、咲いてこなくなると枯れてしまいます。枝管が切れても生きていきます、とりあえずは。というわけで答えは、この導管って内側に守られてるわけですね。ここを形成層って書いてください、形成層。形成層というちょっと硬いものがありまして、その周りに管層、ね、導管や枝管の集まりがこういうふうになってます。これは、皮脂植物ですね、の草子葉類の茎ですね。草子葉類の茎の断面図なんですけれど、輪状、輪っか状になっていますよね。輪状になっています。で、この硬い形成層の内側に守られているんですね。内側に守られています。歯間は結構切れやすい。この皮がベリッとこう剥げますので、でも内側の導管だけは守られていると。で、答えは赤く、なる部分は、その食便で赤くなった液体が通る部分ですから、導管。だから導管のところは赤くなりますので、形成層の内側ということになります。はい、じゃあ裏側行きましょう。いいですかね。3番の問1ですね。石灰水。もちろん、B の空気だけは、ほとんど二酸化炭素が入っていませんので、石灰水は白く濁りません。A だけが濁りますので、答えは A が正解ですね。はい、この実験により何がわかるかというと、二酸化炭素の量が増えたということがわかります。結局、ですね、一晩、光の当たらないところに置いたという上から4行目のところをマーカーで塗ってください。一晩光の当たらないところに置いた。ということは光合成をせずに呼吸をしたということになりますね。ということになります。呼吸をすると二酸化炭素が増えますので、石灰水が白く濁るということになりますね。はい。では、B の袋は植物を入れること以外に条件を入れると同じにした。つまりこれ何が、言いたいかと言いますと、結局、ですね、その白く、石灰質が白く濁った原因が葉っぱ、植物の葉の影響によるものであるということをはっきりさせるために、例えば光が当たらんところに、空気だけの袋も置いたら二酸化炭素が増えるんじゃないかとか、そんな仮説を否定するために、植物の働きだよということを言うために、実は空気だけの袋も用意しましょう。ね。こういうふうに、その働きが植物の葉によるものであるということをはっきりさせるために、
植物の葉が入ってないものも用意する、対象実験というんですね。でこの対象実験という漢字なんですけど、対象って実は有名な漢字3つあるんですけど、これは全く正反対です。例えばあなたと私の性格は対照的ねとか正反対やねとかいう時に使うやつなんですけど、なんでこの漢字かというと、葉っぱがあるものとないものというふうに正反対のものを用意して、その原因を追求するということですから、対照実験の漢字はこの対照になります。はい、問2ですね。1番なんですけど、ユリですね。C のグループ、あ、すいません。C のグループですから、C のグループはキクとかエンドウですね。で、C は、草子葉類になります。草子葉類。D が単子葉類。で、C が草子葉類ですから、子葉が2枚のウが正解になります。はい。ユリは葉っぱを見てもらうと分かりますように、葉っぱが平行脈です。ユリの葉っぱのところをマーカーで塗ってください。悩んだら何のためにそのイラストが書いてあるかというと、葉っぱの形で判断できるから、わざわざイラストを書いてあるんですね。だから葉っぱの形が平行脈だということを確認したら、単子葉類ということになりますから、稲のところの下に入る R になります。D のグループですね。で、D のグループの稲の下の R が D ですということになります。はい、次ですね。F のグループの当たりの植物を全て選びなさいというわけですね。はい。で、F って何かと言いますと、草子葉類の中でも、リベンカ類になります。リベンカ類。花びらが一枚一枚離れるというやつになります。ですね。はい。あと E になります。ナズラとバラ。ね。ナズラとバラ。梅雨草と朝顔は、梅雨草が単子葉です。あ、すみません。胃腸はもちろん、裸子植物になります。だから、胃腸のところに B と書いてください。胃腸は松の下のところですね。裸子植物になります。ですか？はい。で、梅雨草は単子葉類ですね。単子葉類になります。それから、だから、稲の仲間になりますね。とりあえず、稲の仲間になります。それから朝顔は合弁花類です。トウモロコシも単子葉類です。ですね。で、結局答えはあとい、ということになります。ですか？ちょっと忙しいと思いますけど、一生懸命メモって参考書を作っていってください。ですね。はい、4番行きましょう。ですね。ピークが、空気からガラスで進むときの入射角と屈折角との関係ですが、はい、ですね、空気の方が大きいと覚えましょう。で、入射角と屈折角、どこの角度のことかと言いますと、入射角と屈折角が、これが映らないです、ね。入射角と屈折角は、こう光が入ってくる。ここですね。このまっすぐ、その面に垂直に立てたところですね。この垂直に立てたところと光との角度が入射角になります。はい。屈折角はこの折れ曲がった、ここが屈折角になりますね。あくまでもこの垂直に立てたこの線とその光の筋との角度、これが入射角と屈折角になります。で、覚え方。空気の方が大きいんです。空気の方が大きい。だから入射角が大きいという覚え方は間違い。空気の方が大きい、角度が大きいと書いておいてください。なんで、入射角が大きいと間違いかというと、例えば光がこっちからこう逆光するときはね、ここから光を出したらこういうふうに曲がっていくわけです。来た道と同じ道を通って帰っていきます。ですか？そうするとこっちが入射角でこっちが屈折角になるんですよね。だから入射角が大きいと覚え方は間違いですね。あくまでも空気の方にある角度の方が大きいというのが正解になります。ですか？はい。で、その次ですね。あら？
あ、すいません、すいません、すいません。それで、ですね、答えは、あが正解なんですが、空気の方が大きいので、これまず、いは絶対ないですよ。空気から水とかガラスに行くときに折れ曲がらないっていうことはないんです。物質が変わったら折れ曲がります。だから、いはまっすぐこう来てるんで、いは間違いですよってことになりますね。いは間違いです。じゃあ、赤うってことになりますけど、さっき言ったように空気の角度の方が大きいわけですから、こっちの方が、まっすぐ進んだ角より小さくなる方に曲がっていきますので、あが正解ということです。すいません。一番の答えはあでした。さっき二番を先に言おうとしてますよね。で、入射角と屈折角を比べると、入射角の方が大きいですよ。というわけで、答えはいが正解になります。これ、イコールで結んであるのは、入射角と反射角は等しいですよね。入射角と反射角は等しい。跳ね返ってたらこの角度は等しいわけですが、入射角と反射角は等しい。ね。で入射角と屈折角はもちろん違います。空気の方が大きいので入射角が大きい。E が正解ということになりました。はい、ガラスから空気が出た後、図中の AE のどの点を通りますかというわけですが、はい、実はですね、さっきと同じように、ちょっと待ってください。青で出ましたから、あのところに水線を立てましょうか。あのところに水線をちょっと書いてもらっていいですか。要するにこのあのところに水線を立ててください。こういうの水線を立ててください。さっきと同じ関係ですね。この角とこの角って等しいんですよ。そして、この青い角と等しい角度を取ると、ここにですね。はい、これが、これガラスですけども、ガラスからまた空気に出ていくことなんですけど、実はですね、作図をうまくやると、この線に定規を合わせてまっすぐ伸ばしてもらっていいですか？この線に定規を合わせてまっすぐ伸ばしてください。忙しいよ、って言うか。ぼーっとしてたらね、もう全然ついてこだわせるのでね。でも本当に集中力がいるんですけれど、めちゃくちゃ集中力がいります。いいですか。ということで、これをまっすぐ伸ばしますね。まっすぐ伸ばしたら、これとこれが平行になりますよということです。これとこれが平行になります。ですか。ということになります。はい。今日はですね、今からこれを YouTube に上げないといかんので、申し訳ないですけれど、4番までしか多分説明ができないと思いますので、これラストですからね、ちょっと YouTube 上げるのに時間がかかるので、で今日の夜の授業の時に見てほしいと思いますので、ちょっと録画する時間が遅れたのですいませんが、4番までにします。残りの5番と6番はまた今度説明しますからね。で、自分の説明聞いて納得できたらですね、本当にしっかりあとは自分のもので落とし込んでください。自分が今度は友達に説明できるように復習をしておいてください。じゃあもう一回そこの説明をします。ここはガラスの部分です。こっちは空気です。空気です。空気からガラスに入って折れ曲がって、またガラスから空気の中に出ていくという話になっています。ですね。で、最後の問題なんですけれど、あですかね。あのところにこれ水線を引いて、で、こことここの角度が等しいとね。それからこの青いところとこの赤の直線のところの角度が等しいように取るとね、これをまっすぐ、作図が合ってるかどうかを確認するときに、これをまっすぐ、引いた線と平行に引くべきです。この点を通って、青を通って、このところで平行になるように引いたら、そしたら角度が等しくなるようになっています。ですか？はい、大きい2番行きましょう。スクリーンにできた像というところをマーカーに塗ってください。スクリーンにできた像は実際にそこに光が集まってできますので、実際に本当に光が集まってできた像を実像と言いましてね、実際に本当に集まった像を実像と言います。ですね。2番。突然通る光の進み方について正しく述べたものを次の AE から2つ選び記号で答えます。ね。いいですか？はい、ですね。
光の進み方ですけれど、答えはですね、凸然図の話ちょっとしましょうか。光の進み方。そして答えを言えば、多分スッキリするでしょう。ちょうどレンズの真ん中、これを通る、この線を光軸と言います。光の軸とかで光軸と言いますね。で、まあ、レンズには光が集まるところ、いわゆる焦点というのがあります。焦点ですね。レンズには焦点があります。凸レンズはね。はい。で、焦点より外側に物体を置きます。ですね。で、平行に進んだ光は、レンズのちょうど真ん中ぐらいのとこから折れ曲がって、焦点を通ります。光軸。光軸に平行に進んだ光は焦点を通る。レンズの中心に向かって進んだ光は、レンズの中心に向かって進んだ光は直進する。ですね。はい。で、これ実際にぶつかってできた像が実像です。まあ、こんな話なんですね。こんな話です。いいですか？で、こういう説明をしているときもじっと聞かないんですよ。説明を聞きながら自分も図を変えていくと、視覚、目で見て、で、音を聴覚で確認して、触覚ですね。もういろんな五感を使って頭の中に入っていきやすくなる。ね。ぼーっとしてると、まず一番何が悪いかというと、集中力が切れます。集中力が高い人は必ず授業中に何かしてます。何かしてます。皆さんの集中力を高めるためにはぼーっとしないようにしてください。はい、答えはいいです。凸レンズの中心を通る光は凸レンズ通過後向きを変えずにそのまま進む。それをそのまま進むというのを直進するというんですか。凸レンズの中心に向かった光は直進するですね。はい、それからですね。光軸に平行に凸レンズ入射角は凸レンズ通過後焦点を通る。さっき言った通りですね。光軸に平行に進んだ光は通過後焦点を通るとなります。ですか？はい、同じ大きさの像というところをマーカーで塗りましょう。同じ大きさの像。はい、で、1行目に焦点距離が8センチと書いてあるところですね。これが今日一番大事なところになります。同じ大きさの像というのは焦点距離の2倍の長さのところに置いたときにできます。同じ大きさの像は焦点距離の2倍のところ、例えば焦点距離が8センチだったら焦点距離の2倍、つまり全体で16センチ、はい、これが答えなんですけど、16センチのところに置いたら全く同じ大きさの像がここにできます。ちょっとこっちがでかく見えますけど、もうちょっとこっちだったらね、正確に書くと、焦点距離の2倍のところに置いた像は焦点距離の2倍のところ、本当はこの辺でできるんですけど、で、同じ大きさの像ができますよというね、ちょっと作図がいまいちだったかもしれません。はい、焦点距離の2倍のところに置くと書いておいてください。いいですか？同じ大きさの像は焦点距離の2倍のところに置きます。置くと、いいわけです。同じ大きさの像ができるということです。いいですか？はい。だから答えは16センチでした。ですね。はい。スクリーンのにできた像というのは、ですね、上下が逆になるんですよね。それで、X の向きからでしょ。X の向きから見たら、まず、今こうなってますね。今こうなってます。いいですか？それで、まず上下を、上下を反対にします。こういうふうに上下を反対にします。で、左右も反対にします。こんな風にしてみると、どんな像ができるかわかります。X の方から今 L 字を見るとこんな形に見えますね。こんな形に見えますね。X の方から見るとね。で、まず上下を反対にします。上下を反対にします。そして左右を反対にしてください。ということで、
そうするとこれが正解になります。いいですか？はい、ということで答えは E が正解でした。では、5番、6番は次回に回しますので、とにかく間違えたところはしっかり復習してください。はい、以上で終わります。頑張りましょう。